こうです。春です。ゆずです。こはるゆずチャンネルです。チャンネル登録よろしくお願いします。こんばんは。こうはるチャンネルのこうです。春です。さあ、今回はパチパチロボ。これを春が組み立ててまた戻してみた幽霊になってます。さあ、じゃあ、これを、組み立ててください。分解してみます。分解は後で。わかりました。分解か。こっちを分解してみてください。わかりました。これを組み立ててくださいってもう組み立てちゃう。さあ、結構時間かかると思います。全部分解できるところまで、さあ、バラバラになってます。顔が半分です。後ろも半分。いや、怖いな。どうなっているんでしょうか。さあ、これ回してみると、こういう、あれ、口がパクパクします。なんか犬みたいですね。犬は鼻あるよ。確かに。よし、これを、はい、これが顔で、下の、ここですね。下のここのとこですね。足のところです。さあ、これは、確かこれがこうなって、こうなるんですよね。で、これが、これと重なってって感じでね。これは、手がカエルみたいですね。これは、どうつけるんだったっけな。ってことで、はい、組み立て、お願いします。わかりました。これを、こう、かな。とはしないで見ていきましょう。まあ、随分経ったけど。手はここにつけるんですね。あれ？はるさん？あれ？なんかおかしいです。おかしいですか。手はここにつけます。あれ？逆。あれ？ちょっとカメラも、できるね。できてる。あれ？できてるね。さあ、これを、こうしといてて。これを、これを、手おかしくなりました。手おかしくなった？ちょっと見せてよ。治りました。治った。よかった。めでたし。じゃありません。何があった？いや、何があったじゃありません。何もなかったんだ。よかったね。こうやります。これ貸してください。これをまっすぐ刺します。こうが持った瞬間になんで？そんなすぐ壊れることある？さあ、じゃあね、逆再生して、分解するときのイメージが、こちら。
さあ、多分イメージはそういう感じです。それでは皆様、さようなら。はい、今回も新しいエンディングですね。グッドボタン、チャンネル登録お願いします。